おはようございます。このぐらいもいいか。はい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 。あとスイッチの近くにいてね。スイッチの近くにいてね。あ、俺今ゼロが分かんなかった。原点が分かんなかった。まあ一周オーバーぐらいでいいけどね。はい。そこが風が寒い。風が寒い。今通り過ぎたけど。風が入ってきた。だからどっか隙間があるんだね今のところ。腰がつらい。はい。はい。はい。